マジで言ってんのこれ。第2回本当に難しい早口言葉ランキング、ふぅーイエーイ。はい、イケモンです。今日は企画もの、はい、前回もねちょっとやらせてもらったんだけど、早口言葉に挑戦していきたいと思います。はい、私ねほら滑舌が悪いから、ちょっとでも滑舌を鍛えたいなっていうね、こう名目のもとで、ね、本当に難しい早口ランキング5位から1位にね挑戦させてもらったの、この前動画で。で結局5位と4位に挑戦してそのままだから、今日は3位から1位に向けて挑戦していきたいと思います。はい、今日のね私の口はいける気がする、回る気がする。はい、ではやっていきましょう。本当に難しい早口ランキング第3位はこちら、東京特許許可呼吸。はい、今回も前回と同じルールで早口言葉のセオリーということで、3回ぶち言えたらねクリアということでやっていきます。もうねこのお題も全然見かけたことあるし、なんなら挑戦したことあるしみたいな感じなんでいけると思います。はい、ではいきます。東京特許許可国、東京特許許可国、東京特許許可国。どう、なんかマシじゃない、前回より全然。もう赤巻髪、青巻髪みたいなより全然マシじゃない、今日は。なんかねいける気がする。本当に難しい早口言葉ランキング第4位はこちら、なんでもないよ。本当に難しい早口言葉ランキング第2位はこちら、この縦書きに立てかけかけたのは竹立てかけたかったから立て立てかけた。マジで言ってんのこれ。これはね言えるかな、どうかな、なんか長いな、言いにくそうだな、なんて身構える方が失敗する。もう行きます。はい、行きます。この縦書きに縦立てかけたのは縦立てかけたかったから縦立てかけた。この縦書きに縦立てかけたのは縦立てかけたかったから縦立てかけた。この縦書きに縦立てかけたのは縦立てかけたかったから縦立てかけた。どういうこと？縦書き、縦書きに何があったの？なんで私は竹をもわざわざ運んできて縦書きに、縦書きじゃないの、竹書きに。はい、でもまあ完全にね言えたということで、結構な速さでね言えたと思います。うん、はい、本当に難しい早口言葉ランキング第1位はこちら、カエルぴょこぴょこ、みぴょこぴょこ、合わせてぴょこぴょこ、むぴょこぴょこ。うん、知ってるー、これなんなら生まれて初めて喋った言葉はぴょこぴょこだった。はい、ではいきます。カエルぴょこぴょこ、みぴょこぴょこ、合わせてぴょこぴょこ、むぴょこぴょこ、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 カエルぴょこぴょこ、みぴょこぴょこ、合わせてぴょこぴょこ、むぴょこぴょこ。あれ、私今言えた？4回言った気もするな。いいでしょう、4回も言えたということでいいでしょう。丸でしょう、花丸でしょう。カエルぴょこぴょこ、みぴょぴょこぴょ、合わせて、何だ、どこと合わせたの、なんで急に倍に増えんのよ。